クリスタル製作キット、ちょっと所要時間が結構かかるみたいなんですけど、まあ、根気強くクリスタルができるまで待ってみようと思います。まず中にはなんかこの砂みたいなやつとすごいちゃんと手袋まで入ってました。であとなんか種石とあとスプーンも入ってました。先ほど材料が入っていた容器がもうそのままクリスタルを作成するカップになっているそうです。なのでまあ、中の材料とか紙を取り出してそこにお湯を注いでいきたいと思います。この120の線のところまで入れてください。よし、 OK。 お湯を入れたので今度はこの赤い粉末を、すごい真っ赤っかになっちゃった。かき混ぜます。2分以上かき混ぜないようにしてください。2分以上かき混ぜたら実験失敗の原因になるそうなんで、蓋をしてこっからよし、お湯が冷めるまで 2,3 時間置いておきます。あの冷蔵庫に入れちゃダメですよ。ちゃんと常温で冷ましてください。次の工程に入っていきたいと思います。手袋を先ほど装着しました。この種石を中に入れていきたいと思います。手袋をつけて液体に触らないようにして、あ、じゃあ液体触っちゃダメなのか。いきます。お、こっから結晶ができるまで待ってみましょう。楽しみですね、どんな結晶ができるのか。ここからタイムラプスで結晶ができる過程をお楽しみください。こちらはクリスタル作成キットを15日間撮影し続けた映像です。タイムラプスで撮影したものを早送りしてみました。ちょっと見えにくいんですけれども、これ実は目視で見ると日に日に赤い液体の中で結晶が成長してきてるんですよ。ちょっとこれ皆さんにお届けできないのが残念で仕方がありません。まあとは言いつつも少しずつ変化が見られるので、その変化をお楽しみください。皆さんお気づきでしょうか。よく見てみると赤い液体が少しずつ減り始めた気がしませんか。これ液体が蒸発しているだけなのかちょっと真相は不明なんですけれども、確実に量が減ってきていて結晶が徐々に見えてきました。結晶さんこんにちは。ちなみに皆さん、結晶って何か知っていますか？結晶というとルビーや水晶といった宝石を思い浮かべる方が多いと思うんですけれども、実は身近なところにもたくさんあって、塩とか氷も結晶の仲間と言われています。こういった水晶、ルビー、塩、氷のようにまあ見た目では全然わからないんですけれども、細かい細かい原子とか分子が規則正しく並んでいる物質を結晶というそうです。はい、ということで15日が経ちました。結構なんか結晶があの液体から出てきたりとか、まあでは早速結晶を取り出してみたいと思います。ちょっと想像以上に結晶がカップの周りにへばりついてるみたいなので一回液体を流します。
中の液体を流してきました。結構割と本格的な結晶ができてました。液体入ってた時は見えなかったんですけど、なんかこんな感じでちょっとね、液体を流してもやっぱりこの底に、底とか周りにへばりついてたので、今回はこちらのニッパーを使ってちょっと容器を切っていきたいと思います。うわ、ごめん容器。取れました。めちゃくちゃなんかちょっと周りが汚いですが取れた結晶。意外と結晶もろくてすぐにポキポキ折れちゃうので、ちょっと扱いには要注意です。この辺にあの折れたやつがいっぱい乗ってる。多分これもすぐ折れちゃうと思います。わかりますか？すぐ折れちゃうので。あー怖いね、あんまり触らないでよ。こでは以上、クリスタル作成キットの実験編でした。では皆さん、チャンネル登録よろしくお願いします。